はい、じゃあ始まりました。ハイチのダラダラジオ第134回でございます。で、今回のテーマは31歳の決意ということで、下にね、書いてあるようにお祝いメッセージありがとうございます。もう一個が目標を変えるということです。まあ、ツイッターとかでね、ご存知の方もいらっしゃるかもしれないんですけど、おととい3月11日ですね、自分と誕生日でして、31歳に無事なりました。この年になるとさすがにちょっとめでたいとは言えないんですけど、まあね、それを、まあそのね、誕生日だったので、ツイッターとか、直接のメールとか、本当たくさんの方にね、お祝いメッセージいただきました。本当にありがとうございました。中でも、その長文でメッセージを送ってくれ、メールとかね、メッセージを送ってくれた方もいらっしゃったし、この手紙を書いてくださって、それを写メで撮って、手書きのね、やつを送ってくれた方が結構いらっしゃってですね、めちゃくちゃ嬉しかったです。そう、全部携帯に保存したんですけど、それを見てニヤニヤするっていうね、本当にありがとうございました。めっちゃ元気出た。重ねてですけど、本当にありがとうございました。で、まあ、それを、まあ、31歳になったっていうこともあるし、まあ、いつもね、こう、1年の最初に目標を立ててたりとか、まあ、節目節目にこう、いろいろ、まあ、考えるじゃないけど、っていうのもよく癖でやってるので、まあ、31歳になったからさ、じゃあ、この31歳っていうこの1年間をどういうふうに過ごして、まあ、生きていくのかっていうのをちょっと話していこうかなと思います。で、下のサブテーマの目標を変えるということなんだけど、これ結構大事なことでみんなにとっても、なんだろう、関係あることなんですけど、先にそっち話した方がいいかな、そしたらね。今年の目標に生授業の常設っていうことで、まあ、みんなにね、この前、まあ、アンケートっていうか、意見をね、もらったりとか、今ちょっとわたわたしてますけど、生授業に関して。で、その生授業を、ちょっと語弊がある言い方をするんだったらやめます。はい。でも今語弊がある言い方しましたけど、ちょっと。正しくは変えます。で、自分目標を変えるっていうことはしないので、しないというか、だから生授業の常設っていう目標は今年も達成できないです、確実に。で、そこに至る、どういう考えがあって、どういう意図を持ってそうなったのかっていうのをちょっと簡単にお話しします。結論から言えば、何になるかっていうと、授業はやります。授業というか、やるんです、そういった枠のものは。YouTube ライブを使って、おそらくね。ちょっとまだマイクのね、設定とかうまくいってないんであれなんですけど、で、本来は、その、ホワイトボードを使って授業形式でみたいな感じで思ってたんですね。みんなからしちゃうとわかんない問題、なんだろう、いただいてとか、思ってたんですけど、いろんな方からね、こう、まあ、意見とかお声をいただくわけですよ。こういうのやってほしいですとか、まあ、ね、動画でこういうの、スーさん早くやってくださいとかさ、ね、小学校の国語とかさ、高校の英語とかいっぱいあるわけですけど、で、そういった中にも、まあ、こういうのあったらいいなとかっていうのはあって、で、その中でも、やっぱり分からない問題を教えてほしいっていうのはすごく多い。で、実際メールで写メ付きで送っていただくこともあって、で、返せるものは返したりもするんですけど、まあ、結局はね、その返せる量も限られてしまうので、で、まあ今回その生授業をやるって今年の頭に決めたときに、こう、考えれば考えるほど、そして意見をいただけばいただくほど、ちょっともやもやしてたんですよね、自分の中で。この授業、生授業は、このスタイルでやることが一番子供たち、今見てくれてるね、みんなのユーザーのみんなにとって、プラスなのかなっていうのはすごい思ってて。で、まあ、まだ正直、これっていうもの、なんかもう 120% フルスロットで行くぜみたいな、ぐらいまですっきりはしてないんだけど、でも、最初に思ってたものよりも今すっきりしてるのは、タイムリーに、この問題教えてくださいって言われたやつを、板書でホワイトボードでやるっていうよりも、自分の手元を写して、自分がその裏紙とかで解くからさ、普段。その解いてるやつを普通に配信して、あ、これこうやってやるんだよとかっていう方が、いいんじゃねえかなと思ったの。で、ここに、これはもう一個意図があって、自分、1月から、いや、去年の年末からか、くらいから、勉強キャスっていうのをね、ツイキャスで、無言で自分も勉強してるんでみんなも勉強しようぜっていうのをやってたんですよ。で、結構たくさんの方に使ってもらってて、そう。で、今はね、もう受験が一通り一段落しちゃったので、今週あたりからもうね、あまりやらなくなっちゃってるんですけど、でも多い時は本当週5とかやってたのね。夜、深夜じゃないか。夜の10時半からだったけど。で、その時間は残してほしいっていうのをすごく言われる。その使ってた子に。そう。受験は終わったけど、勉強は続くんでやってほしいですとか。で、今年受験生になる子。
去年までは中2とか高1高2とかだった子たちが、今年で、ね、受験勉強なんでまた勉強キャスやってくださいよみたいなのも言ってくれるわけですよ。でもしその生授業の枠でみんなから質問答えるっていうのだったら、自分がその一緒に勉強してるわけじゃないですか。ただ一種勉強キャスの一面があるわけですよ、それやると。ただ自分が喋ってしまうのでそれは気が散るじゃないですか。でもそれはみんなが聞いてくれてる時にあれですよ、なんだミュートにしてもらえればね、音は気にならなくなることもできると思うので、であればもともとね、その分かんない問題を教えてもらえる時間とかね、作ってくれたらっていうのはすごくね、たくさんの意見をもらってたので、生授業するよりもそっちの方が、で自分もさ、こう解きながら頭使ってるわけなんで、やべ、これどうやってやるんかな、あ、こうかみたいな、ね、きっと俺あんまり頭が良くないんで、そう、地頭が良くないから、その難しい問題とかアドリブで答えられないこともたくさんあると思うんだよね。そうだから実際始めてみたらおい、配置全然解けてないおいみたいなことになりかねないんだけど、でもまあそれがさ、等身大の俺なわけで、どんなに背伸びしたって頭良くにはならないから、頭良くならないっていうか努力はするけどね、偏差値なんだ70超えのね、 IQ めちゃくちゃ高いみたいな、どんな問題来ても答えちゃいますよみたいなとこにはいけないからさ俺は。でそれで、あ、こいつダメだと見切られるんだったらそれはそれでいいし、別にね、仮初めの姿でね、 YouTuber やるつもりはないから俺はさ。なのでまあ生授業に関してはそういったものにしていこうかなと思ってます。そのためにもこう手元をちゃんと映せるようにまたね、いろいろなんかシステムじゃないけど物買ったりとかしなきゃいけないんだけど、でそっちの方が、まあ、実際ね、まあ、あと自分今度2人目の子供が生まれるんですけど、生まれたらさ、こう生でやってる時も、あ、ちょっとごめん今ダメだ切るわってなる時絶対出てくるんですよ。そう、絶対に。でそれを授業っていう枠でやっちゃったら、みんなもこう授業だと思って参加してるから、え、途中で終わんのみたいになっちゃうでしょ。でもその勉強キャスじゃないけど、一緒に勉強しようぜ、分かんないの教えるよって、なんか質問振ってよみたいな感じでやってたら、ちょっとまだ意味合い的にラフになるので、こっち側としてもちょっとなんだろう、気が楽なの。そう、途中で切ることのもちろん申し訳なさは思うけど、そうだから自分のためにも、そしてみんなからの声を聞いてると、そっちの方が、みんなにとっていいプラスなのかなっていうのをすごく今思ってて、だからそういったものに変えていこうかなと思ってます。そうで、その目標を変えるということって今回書きましたけど、サブテーマで、で目標を変えるっていうことがすごいマイナスなことって思われる方も多いです。多分これを今聞いて、うわダッサって思う人いると思うんだよ、絶対いるいる。でその意見はね、間違ってないと思うし、そう思う気持ちもわかるから、初志貫徹って言葉があるぐらいだからね。でも自分は決意っていうのはもちろん大事ですけど、でもこだわらずに柔軟性を持って変えていくっていうこともすごく大事だと思ってて、だって前に進むために、プラス、よりプラスになるために変えていくんだったらいいと思うんですよ。それがサボるとか楽をするためだったら違うと思うんですけど、そうだから別に俺今回この変えたこと、もしかしたらまだいろいろ考えて生授業に戻るかもしれないけど、それはそれで別にいいと思ってるんで自分は。前に進むためにだったらありかなと思っているので、でもこれを中途半端な形で実はとかっていうのはダサいじゃん。それはさ、みんなへの裏切りになるから、だからこの場でちょっとね、場を設けてではないんだけど、喋らせてもらいました。まあ多分本当にマイナスに思う方もいると思うんですけど、でそれは構わないです。あのコメント欄でね、書いていただいても構わないので、それに関してはただ、まあ、そういった意味を持って、自分は使ってくれてるユーザーのみんなの時間を奪ってるっていう感覚でいつもいるので、まあ、いただいてるね、時間をもらってる、奪ってるって感覚だからね。だったら同じ30分やるんだったらプラスになってほしいんだよね。自分の対象学年じゃない質問ばっかだったかもしれないけど、でもその時間一緒に勉強して集中できた、頑張れたってなったらプラスになるじゃん、それで。と思うんだけどねまあ実際やってみなきゃ分かんないです、この辺は分かんないですけど、一応そんな風に思ってます。で、ちょっとね、戻るね、本編に戻ると、その31歳の決意っていうことで、あれかな？卒業式じゃないの？どこで話したんだっけな？卒業式に行ってきましたの時のダラダラとか忘れましたけど、今年はですね、前半本当に苦労していて、いろんな意味で自分は。本当に悩んでる。どうしたってぐらいね、
なんかすっきりしないんですよ、いろんなことが。そう。でもそれは多分自分のこう人生を歩む中で必要な時期だし、そこをから逃げずにちゃんと、なんだろうな、面と向かって向き合って、で乗り越えたらまたちょっと一レベルね、一皮向けてレベル上がった自分になれるんだろうなと思っているから、まあ全然そこは気にしてないんですけど、でも多分そういう年なんだと思う、この31歳。そうだけど、まあ、いつも言うように悩みながらでもね、愚痴ね、ちょっとねこう落ち込みながらっていうのも普通に俺ツイッターで喋ったりするから、そういうのもそんな強い姿はなかなか見せられないですけど、けど諦めない、歩みは止めない、足は止めないっていう、その姿は、きちんと見せていくっていうふうには思ってるので、まあ、それが今年のなんだ決意じゃない、決意って言葉ちょっと使っちゃったんだけど、今回かなと思う。そう、確かに30歳31歳大して変わんないんだけども、変わんないんだけど、でもやっぱ今年1年はそこなのかなというふうに思ってますね。あの本当に大切なものをぶらさないっていう、そう、やっぱり今使ってくれてるユーザーの子が増えたりとか、まあ、見てくれてる子が増えたからさ、なんだろう、2、3年前とは全然環境がちょっと変わってるんだよね、いろんな意味で。でそうするといろんなものが来るから、なんだろう、いろんなものを受け取れる立場になってしまったので、受け取った分だけ処理ができなくなっていくんだよね。だからいろんなことを考えてしまう、言い方を悪くすると余計なことを考えるの、いろんなこと。でも本当に大事なもの、それはみんなにとってもそうだよ、俺にとってもそうだけど、本当に大事なものっていうのはちゃんと見極める、そこは譲れねえよなっていう。そう、自分にとってもそうだけど、自分の教育っていう教育論もそうだけど、でもそういう本当に大事なものっていうのを見極める年なんだと思っていて、そう、多分それは仕事とかこの YouTube の活動だけじゃなくてプライベートもそう、そう、本当に大事なものを見極める年なのかなと思います、です。これ皆さんでは何のこっちゃって感じだよね。なんですけどごめんね、ちょっと今回自己満足で申し訳ないんですけど、ちょっとこれはね、ちょっと思いは言葉に残しておきたかったので喋らせてもらいました。はい、で最後に、前回の、生放送ですね、あの生卒業式にまず生の時に参加してくださったら、多分同時で270人ぐらい、累計1000人超えてましたけど、あの本当にありがとうございました。そしてあの YouTube への投稿を、自分も喋ってる時は緊張であんま覚えてなくって、そうで後々聞いてね、その音楽を BGM をつけるために編集をした時に自分の聞いたんですけど、まあなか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 ね、ちょっと痛いことも喋ってましたけど、でもすごいコメント欄とか、ね、あの評価に関してもすごいみんなあったかく、あの生放送を受け取ってくださって、あの安心もしましたし、すごく嬉しかったです、個人的に。ありがとうございました。はい、でも生放送はなかなかあんまやるもんじゃないですね。プレッシャーが半端なくて。でもね、本当にありがとうございました。拙い話でしたけど、あのみんな聞いてくださった皆さんがね、何か一つでも何かを受け取ってもらえたら、やった甲斐はあるかなと思いますので、はい、そういうふうに思っております。では今回はハイチのダラダラジオ第134回、テーマ31歳の決意で喋らせていただきました。今回もね、ここまで聞いていただいて本当にありがとうございました。で次回はちょっと決まってないんですけど、再来週の27かなの時に、ちょっとね、ほんとちっちゃいんですけど、ちっちゃい発表ができると思うので、そう、詳しく言えないんですけど、あんまりこう、まあいいや。あとちっちゃいんだけどね、まあ、発表ができるかなと思います。で、次回に関しては、また何かちょっとね、テーマ決めて喋っていきますので、もしよかったら次回の方も聞いてやってください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。